はい、本日はですね、ちょっと用事がありまして、中野の方に向かいます。で、その時についでにですね、この Pixel 6A と iPhone 40 Pro Max のですね、このビデオ性能の差っていうのをですね、簡単に見てみたいと思います。はい、そうしましたらですね、中野の方到着しまして、はい、ではご挨拶をさせていただきたいと思うんですけど、こちらのチャンネルでですね、普段はカメラですね、写真や動画等を楽しんでおりまして、一緒に楽しんでくださる方はぜひチャンネルのご登録をお願いしたいと思っております。またですね、コメント等で仲良くコミュニケーションいただけますと嬉しく思いますので、ぜひコメントの方もお待ちしております。よろしくお願いいたします。このようにですね、こう明るいところを撮ったりすると、今 Pixel 6A なんですけど、こう補正とかっていうのもしっかりしてくれて、でも録画を開始する前とした後だとちょっとだけですけど挙動が変わってきますね。露出の感じというのは少し自然に抑えられてる。でもちょっとこうコロコロとした感じになるかなと思います。で、同じところをちょっと iPhone で撮ってみたいと思います。はい、こちらはですね、同じところを iPhone で撮影してみておりますが、見え方とかいかがでしょうか。並べてですね、撮影っていうのはまた別にやっていこうと思うんですけど、こう露出がですね、画面のどこにあっても大体こう均一に保ってくれるのが iPhone なのかなと思います。使っていてですね、このコロコロと露出が変わってしまう感じっていうのはちょっとピクセルが独特なのかなっていうか、まあ、あんまり良くないなと思うところですね。あんまりこう露出ってコロコロ変わってほしくないですよね。簡単にですね、この ISO のロックだとかですね、 AE ロックみたいなことができるといいんですけど、それ の方法っていうのもですね、なんかあんまり時間長くロックできなかったりって感じだったと思うので、この辺がですね、やっぱ iPhone の方が賢いなとは思います。はい、そうしましたらですね、このように iPhone 14 Pro Max とPixel 6A をですね、並べて大体同じところを撮っております。結構ですね、このように写りとかって違うと思うんですけど、まあ並べてですね、撮影したことってなかったので、まあ私もですね、いろいろ比較っていうのが楽しくて、最近こういうのばっかりになってしまってるんですけど、こちらですね、やっぱりこう画角がですね、若干 iPhone の方が広いっていうのと、色味ですね、色味のこう味付けとかっていうのは Pixel の方がこうちょっとした感じって言ったらいいのかな、に対してこのiPhone の方はですね、解像感というか、こうカリカリな描写に近いなっていう印象が使っていて思いますね。で、またですね、こちらもちょっと歩き撮りとかしてみようと思うんですが、歩くとですね、はい、こんな感じですね。で、手ブレ補正の効き方とかそういうのっていうのもちょっと独特、少し違うと思うんですよね。写りの方とかっていかがですかね。結構ですね、このピクセルの方がですね、手ブレ補正の感じっていうのが、こうしっかり止めてくれる手ブレ補正のような気がしてるんですよ。に対してこの iPhone の方が自然だけど手ブレ補正しっかり効いているみたいな感じだと思うんですね。こう建物とかを撮影すると大きさの違いとかって分かりやすいですね。少しですね、並べてあまり動かずに撮影してみたいと思います。人の動きとかそういうのを見てみていただければなと思いますね。あと環境音とかですかね。ちなみに左上の看板はこれフリッカーではなく最初からピカピカと光っております。でも右の階段の蛍光灯とかこれフリッカーかな、たまに光ってますね。この辺がこう光源が多いと迷っちゃうことがあるみたいな動きをしてますね。消えたり消えなかったりしてるのがフリッカーの方が。はい、このように人の方を映します。こう比較するとやっぱりだいぶ iPhone の方が画角広いですね。はい、それではですね、ちょっとさっきのところに戻って、超広角での画角がどれぐらい違うかって見てみたいと思いますね。で、これから超広角に変更します。 Pixel 6 の 0.7 倍で、こちらですね、 iPhone 14 Pro Max の 0.5 倍となっております。はい、こちらが超広角の画角と画質になりますね。この建物もですね、切れ方とかサイズ感を見ると、まあ、超広角の画角でも違いが出るんだなっていうのが分かると思います。ただこの Pixel 6 0がバグかなんかちょっと分かんないんですけど、 0.6 倍 0.7 倍とですね、ちょっと数字が変わってたりとかすることあって、もう少しねですね、こう画角広げることできるみたいなんですけど、今両手を使えないのでちょっとその操作ができずに、まあ、0.7 倍この選択できるところでっていう比較にさせていただきますね。空の映り方とかいかがですかね。このような感じになってます。はい、そうしましたらですね、夜のこの新宿の方のですね、動画になります。で、こちらでこの後、ピクセルの方を映してみますね。はい、ピクセルの方だとこのような感じになります。
それぞれのですね、移り方とかはいかがでしたでしょうか。まあ、このようにですね、こう両方ともとっても綺麗に撮れるんですけど、それぞれにこう特性があって、こういうところも見比べると面白いですよね。ただこのピクセルのですね、やっぱり圧倒的に本当に価格安いっていうところがとっても強い武器になると思いますね。はい、でこのまままた iPhone で動画を今撮ってますが、結構ですね、この対策をしてからゴーストとか目立たなくなったんじゃないですかね。映り込みっていうのがなくなったのはやっぱりだいぶ大きいのかなと思いますね。はい、でこれが結構差が大きいんじゃないのかなと思うのは自撮りの方ですね。で今 iPhone なんですけど、この後ピクセルの方に移ってみたいと思います。はい、こちらが、ピクセルの方のインカムでの自撮りになりますね。結構見え方の差大きいんじゃないですかね。こう画角とかも全然違いますよね。でもまあこのピクセルは価格考えるととっても優秀だなって思いますね。はい、こちらなんですけど、だいぶ暗い川沿いですね、こちらの動画って撮ってみてますが、左右に並べてどのように見えるでしょうか。こう映り方とかも手ぶれの感じとかってのも違うかなって思いますね。こういう風に映ります。はい、それではですね、こちらがまたちょっとだいぶ暗いですね、街路灯があるぐらいの河川敷のですね、夜の道になってます。こちらの写りとかいかがですかね。まあ、こう手で持ってですね、気軽に撮影してこれだけですね、手ぶれを抑えられる iPhone の動画っていうのもとっても優秀だと思いますね。ただですけど、これがですね、今日の2台の比較っていうのは Pixel6a の方とですね、 iPhone と、もしかしたらこの契約の違い上では下手すると20万円の差があるわけなんですよね。というのを皆さんはどう捉えられますでしょうかっていうですね、こう副題みたいなのがあります。はい、こちらが Pixel6a の動画になります。声の聞こえ方とかですね、まあ、こう同じところを歩いて iPhone と見え方がどう違うかなっていうのをですね、見ていただければなと思うんですね。でその20万円近い差があるというところで、まあ、こう話しましたけど、まあ、そこがですね、こう容量の違いだとか性能、まあ、根本的な性能とかそういうところで差はあるんですよ。でもこの Pixel6a がそれだけこう手頃な機種で、こうもう下手するとミラーレスカメラよりもすごいんじゃないかなみたいな動画が撮れるっていうこともすごいですけど、 iPhone の方もですね、それだけすごい映像が撮れるっていうのをどう今後捉えていくかなっていうのが、まあ、私の中で一つ大きなですね、今年の悩みの一つ、悩みというかですね、嬉しい悩みの一つになってますね。はい、それでは iPhone に戻りまして、まあ、そのさっきの話なんですけど、まあ、例えばオールドレンズだとかみたいにカメラじゃなきゃこういう映像写真は撮れないよっていうパターンがない限りですね、もう下手したら本当 iPhone だけで十分なんじゃないかなって思う時があるわけなんですよ。特にその YouTube とかですね、そういうところでの話になってきますが、まあ、ここはですね、今後どういうふうに私の中で考え固まってくるかなっていうのが私の中でもまだ全然わからなくて、いろいろゆえにですね、試しているっていう感じになりますね。はい、それではですね、まあ本当にお散歩行った時についでに撮ってきたぐらいの映像になってしまって申し訳ないんですが、ただですね、この動画をですね、見るっていう分には結構十分な情報量だったんじゃないかなと思うんですね。まあ歩き撮り、自撮り、あとは夜間の撮影と、まあ街中でどういうふうに映りますかっていうのと、それぞれの画角ですね。望遠っていうのはこの Pixel6a にはないので除外はしましたけど、超広角、広角と自撮り、この3種類ですね、おそらく動画を撮影するときに一番使うんじゃないかなって思うものは全部検証できたと思います。で、その歩き撮りをしている時の手ブレ補正の聞き方とか、夜のですね、手ブレ補正がどういう風に聞いてどのようぐらいにじむかなみたいな感じとかですね、あとは私が比べてみて面白いなと思ったのが露出の制御が全く違うんだなってところがちょっと面白かったです。おそらく iPhone っていうのは画面内の平均速光みたいな形使ってると思うんですよ。に対してこの Pixel6a っていうのはおそらく中央部充填速光かなんかなのかなっていう感じだったんですね。太陽の光のところとかすごく分かりやすかったですね。そういう風に見ていくと、まあそれぞれの良さっていうのはあるんだなと思いつつも、その AE ロックなりフォーカスロックなりっていうのをもっとそれぞれ使いやすくなるといいなとかって思ったりも使っていて思いました。それの表示がですね、ないんですよ元は。ただこのディスプレイをですね、長押しグッと押してすることによって、 iPhone とかだと例えばそのフォーカス AE ロックみたいなことができるんですね。 AFAE ロックなんですけど、でこの Pixel6a の方も似たような感じで、そこでホワイトバランスとか調整できたりとかするんですけど、そういうですねインターフェースはやっぱりまだまだこの純正のカメラアプリケーションってところでは使いにくいかなっていうふうに思いますね。まあ私フィルミックプロとか入れてるので、そちらの方でしっかりと使って撮影してもいいんですけど、iPhone に求める動画っていうのは気軽で綺麗っていうのはとってもありがたいんですよ。
というところで、あのアクションカムとちょっとそこ似てしまってるんですけど、そこにがっつりとですねこだわりたいかっていうと、私も全くそんなことなくて、このピクセル 6A でもですね、カメラを起動します、で動画を押します、で撮影しますって、すごく簡単な流れで綺麗な動画を残せる。 iPhone もまあ似たようなフローですよね。ロックの画面からこのカメラのボタン長押しなり何なりこう設定通りにカメラを起動した後に撮影をしますという形だけでですね、そこそこに満足できる映像が撮れるってことが素晴らしいわけなんですよ。というのがですね、このアクションカムプラスこのスマートフォンの動画に求めるところというところで、まあそれぞれのこの癖っていうのがありますよね。どちらかというとその傾向としては、私この Pixel 6a というのはベタっとしたですね、ちょっとこう絵みたいな動画が撮れるカメラかなっていうふうに思ってます。これはですね悪い意味ではないんですよ。均一の絵が撮れるというところでそういう表現ってありだと思うんですね。に対してこの iPhone 40 Pro Max っていうのは、どちらかというとその解像感、立体感とかっていうのはですね、そのセンサーサイズとおそらくレンズの作り、内部のこのコンピューターの処理ですね、コンピューテーショナルフォトグラフィーみたいな形でですね、そういう処理をして、そういう見せ方をしてる、それぞれの処理なんだと思うんです。というところで、両方綺麗で、両方特徴的だなというところがありました。でやはり iPhone の方の特徴っていうのは、価格なりにしっかりとした映像とですね、高速なオートフォーカスで高速な色解析だとか、その場面に合わせた映像っていうのを的確に撮ってくれるなっていうイメージですね。で、まあそれに対してなんですけど、購入の仕方によってはおそらくこの2台って、私の購入したのは iPhone 14 Pro Max の方は 1TB のモデルなので24万するんですよ。に対してこれは確か定価で5万9000なんだ、6万弱ぐらいかなっていう記憶があったんですね。で、買い方によっては下手すると20万円の差が出るんですよね、この2台って。20万円の差が果たして皆さんあるかなっていうところがすごく大事なところだと思うんですよ。128GB で、まあそのストレージは小さいですよとか、いろいろ、まあ制限ってありますよね。でもその中で私はカメラとしてこの両方見てるんですね。カメラの性能っていうのはそれぞれやっぱり高いだけあって、この iPhone の方はですね、インカムも超広角も広角レンズもですね、オートフォーカス内蔵していたりとか、その賢かったりとかですね、使いやすかったりとかっていう部分っていうのは感じられるんですよ。ただじゃあこれ Pixel 6a が20万円安いと仮定しても、使えないほど使いにくいかっていう話になると全くそんなことないんですよ。全然十分だなと思いますよ。というのが、この Pixel 6a の価値だと私は思うんですね。スマートフォンとしても使っても十分性能いいし、ただですね、まあ、ちょっと指紋認証だけね、いただけないとは私も今思ってるんですけど、そのメインスマホとして使う場合っていうのはちょっとそこが引っかかるかなとは思うんですけど、ただその写真、カメラとして使う場合ですね、っていうところで全然こう高性能な、いいスマートフォンだなって改めて思いましたね。iPhone の方に関しましては、もうさすがの一言ですね。標準広角カメラのもう写真っていうのも素晴らしいですし、まあこんなに綺麗に撮れるんだっていうのは私もちょっとびっくりしてるレベルで写真綺麗です。特にあのプロローの方ですね。あとは動画の方っていうのも、まあ暗いところでもしっかり写せるなとか、なんかこう解像感すごいなとか、ちょっとシネマティックな映像かどうかって言われると、後の編集とかに寄ってきてしまうかなというところあるんですよ。結構くっきりはっきりとした映像になってきてるので、小さい画面で見るととっても綺麗で、拡大するとちょっとやりすぎなのかなっていう感じは若干あったりするんですけど、じゃあそれって要はミッドトーンっていうですね、なんていうのかな、コントラストみたいなところのこの線の強さみたいな感じなんですけど、コントラストじゃないですね、線の強さみたいなところを少し落としてあげて、まあ、柔らかい映像にしてあげたりとかするとですね、すごく見やすい映像とかになったりとかするわけです。というふうに調整ができるわけなんですよね。撮ってそのまま映像って完成じゃないわけなんで、まあ自分の好みに近づける作業が後からやるカラーコレクションからカラーグレーディングってなるわけだと思うんですよ、私は。その中でその自分の好きな映像に近づけていく作業っていうのが一緒に行われるわけで、それっていうのはじゃあ元の映像がどういう方向性ですよって分かってれば、どういうふうに調整すればこういうふうになりますって分かるわけなんですね。というのを自分なりにこう解析してというかですね、楽しんでいくっていうのがとっても大事な、さらにとても楽しい作業だと思うわけなんです。というところをですね、大事にしていけば本当に両方とも楽しい、いいカメラだなって私は思ってますね。写真とか動画撮るだけだったら本当 Pixel 6a 十分です。で、他のその他のスマートフォンだって十分だと思うんですよ。ただこのやっぱり iPhone 14 Pro Max のですね、この素晴らしいですね映像を見てしまうと、やっぱり24万円の価値っていうのは、そのスマートフォンの性能プラス
そのカメラの性能みたいなイメージですね、あるわけなんです。でそこにアップルのエコシステムだとか、私にとってはその仕事の面での付加価値っていうのもとても大きいので、決してですね安くはないんですけど、すごくめちゃくちゃ高いな、払いたくないなっていうレベルでもなく、まあ、24万円で価値は、払っただけの価値はあるかなと思って今のところおります。で一番大事なのが、その後私がよく言ってるリセールバリューってところですね。この iPhone はリセールバリューとってもいいので、そういったところも考えていただくといいのかなと思いますね。はい、ということでですね、本日はこちらですね。今この映っているのが Pixel 6a で、今この撮影しているのが iPhone 40 Pro Max になります。こちらの2台っていうのをですね、簡単に撮影して比較してみたいな形で皆さんに見ていただきましたけど、普段はこちらのチャンネルではカメラですね、写真や動画のことを楽しんでおります。他ですね、アクションカムやドローンやオールドレンズとお楽しんでおりまして、一緒に楽しんでいっていただける方はぜひチャンネルのご登録をお願いしたいと思っております。またですね、私の励みになりますので、ぜひグッドボタンいただければと思いますね。そしてですね、冒頭申し上げましたけど、コメント等で仲良くコミュニケーションいただけますと嬉しく思います。もう本当このカメラ、ここにちょこっと、特にこの Pixel 6 やデザインでこの一体感、このバーのところに内蔵しちゃってるんですけど、よいしょよいしょ、ここにこうカメラが2個ついてますね。で、広角、超広角の方は、どちらかというとこの Pixel 6 の超広角はおまけ的な機能なのかなって私は思います。写真の時はいいんですけど、オートフォーカス積んでないので、結構パンフォーカスのみの映像になるので、解像感とかですね、その距離感とかっていうところで甘いなって感じるところ多くなってしまうので、広角で撮影する動画っていうのはすごくいいですよって表現になるかなと思うんですね。それはですね、iPhone の方はまあ似たようなもんでして、超広角にもインカムにも望遠にもオートフォーカスって iPhone はついてて、全部それなりにとてもいい映像を撮れるんですけど、やっぱ一番いいのは標準広角かなと思います。で、この中でですね、iPhone が13から14にあって、こう、至って一番進化したなってものがインカムなんですよ。インカムにオートフォーカス入ってるわ。で、今回シネマティック撮影モードっていうのもインカムで再現できますよね。しかもですね、その高画質で撮影できるので、まあ、このインカムでいろいろこう、私がこう自分の顔を確認しながらですね、動画を撮影したりとか、確認とかしながらですね、構造を確認しながらこういうものを紹介したりとかっていうのを、パッとですね、ピント合わせて、パッとピントをこう、別のところに合うみたいなのが、まあ、とても賢くできるわけなんですよ。で、よく言ってますけど、YouTube の動画を撮るのにあたって、とてもですね、その付き合い方を考えなきゃいけないぐらいの出来なんじゃないのかなっていうふうに思ってるわけなんです。カメラとも。ミラーレスカメラでですね、こう今までいろいろこう撮影してきてましたけど、ミラーレスカメラはやっぱりこだわった時は一番だと思うんですけど、日々毎日こう更新をしていくよって言った時に、作業量の少なさというのもとっても大事なんですよ、私にとっては。どれだけ短い時間でその編集が完了してアップロードして皆さんにお伝えできるかっていうのを意識してるので、そこでですね、時間すごい取られるのであれば、時間取られない方向でですね、撮影をこう、遂行していくみたいな考え方ってとっても大事だと思うんですね。まあそう、なんか、やっぱり私の中でその毎日更新、毎日投稿っていうのは目標にしているので、そこのですね、このルーティンワークの中で手がかからないっていうのは本当ありがたいことなので、この iPhone のカメラっていうのは一つ私にとっては、ここしばらくの中で一番のこう、ショッキングな出来事でしたね。いい方向での。悪い方向でのショッキングではなく、本当に、あ、こんなに良くなったんだ、こんなにいいもんなんだ、みたいなイメージですね。というところでですね、またちょっとここら辺も私好きな話になってきちゃうので、長くなりそうなので、ここで一回打ち切ろうと思うんですけど、またですね、こうちょっと iPhone の動画っていうのをいろいろ撮っていこうと思うので、ミラーレスカメラも使うのやめるとかじゃないので、またいろいろと試行錯誤していこうと思います。ぜひですね、一緒に、このチャンネル一緒に楽しんでいっていただければ、動画のこと、写真のことって楽しんでいっていただければ嬉しく思いますね。はい、ということで本日も最後まで拝聴いただきありがとうございました。それではですね、失礼いたします。バイバーイ。ガッと。